対戦よろしくお願いします。今回はですね、石変人本当の力を解放、はい、全力の力をお見せいたしますと言いたいところなのだが、お相手のパーティーがですね、ダブルとは思えないぐらいカッチカチなのよね。だったらもう開幕からいけますね。だってお相手遅いもの。うん、よし、このメンツで行かせてもらいますよ。で、猫だまし持ちもまあいっか、これでいきましょう。何かしらのコンビネーションを見せてくるか、よろしくお願いします。石変人の特性パワースポットはダブルバトル専用、味方の火力が 1.3 倍になる、いわゆる命の玉状態になるんですね。しかし真っ当に運用した記憶はなかったんですよ。これまで散々石変人使ってきたけどさ。なので真っ当に活躍していただくチェッサー。さてさて、これはどういう組み合わせだい。ですがですが、トリックルームの匂いは半端ねえので潰しておきましょうか。こちらの方が足は速い。塩吹き石変人のパワースポットで威力はとんでもないことになっている。しかしこの状況、ロックブラストを外すとまずいか。まあ気にしない、いっちまいな。潮吹き空眼鏡ポンパー、強すぎわろた。なんじゃこりゃ、あれ天の尺か。チーン、ではご退場願おう。えいダブルとは思えないテンポよ。それこそ今まで私が組んできた何かしらのコンボを軸としたパーティーとは違う。これだけで単純な殺意となっているので、何かしらを悪だくみしている耐久重視のパーティーでは追い風の手間が減る分より勝てないぞ。ゴンカビならばどんどん行こうか。向こうとしてはどう来るでしょうね。ロックブラスト、とりあえずカビゴンがね怖いかな。潰すぜ。もうダイマもしてこない。俺だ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 、やべえよまあメガネで雨で最大火力の潮吹きですから、そらそうなるか。このダメージ的に無振りって感じでもなさそうですしね。対戦ありがとうございました。これが今回のパーティーでやりたいことです。シングルより早え対戦よろしくお願いします。なんか同業者っぽいねこれ。怖いね。どうしましょっかねこれ。まあやることとしては結局はエルフーンで追い風ぶっ放してからうんたらかんたらなんで、どうしましょうか。あんまり悠長なことしてる時間もなさそうですね。途端に難しく感じるなどうすればいいのか分かんないよ。まあ海王画と石変人は今回の軸なので入れなければなりません。で、鳳凰なんですけど、これはハレパに対するメタですね。はい、まさかの雨乞い鳳凰となっております。はい、なんでお相手が出してきたポケモンに対し、例えばバンギとかグラードルに対して雨乞いをぶっかます方となっております。なのでハレッパが来ない限り出番はないぞ。リラブーム、上後ろに海王がいるだろうねこれ。さあこの対面となった、さあ、あいつ怖すぎるね。グラススライダーの威力は天下一品。さーて、ではでは、とりあえず追い風しましょうか。追い風して猫魂をゴリラに。ちょっとお前おとなしくしとけ。いきなり切ってきたぞ。ダイブボール、これ絶対レジアード、レジアードじゃねえ、なんだっけ、大便、ダイマックスアドベンチャー大便言うなまあでもそっちやろねとは思っていたので、猫だまし、オーケー、ちょっとおとなしくしときな。追い風倍速になります。
ジェット。エルフン君、5体以上。さあ、この次だよね。ゴリラ君のあれが、まだ威力も何も落ちてない状態なんですが、しかしこれもう行かざるを得ないよね。このタイミングで猫魂超打ちてんだけど、贅沢言ってらんないんで参ります。この状況、ボルトロスの電気タイプの技に関してはライチュウが受けてくれるんで仕方ねえ。メガネなのでね、こういう時ウォールの一つでも入れときゃよかったってなりますね。水でぶち抜けるかっていうとちょっと不安なので、ここは素直にアイスを打っておこう。いや、ストリームでいいな。天候を変えること自体が今回は命がけなのでは。手助けいきます。水技でぶち抜く。まあ間違いなくスライダーは来ますね。ダブルでこうゴリラをちらつかせると水タイプがしんどいっていうのは大賀でさえ感じるんだな。よろしく。1試合目があまりにも鮮やかすぎたので今回は逆にやられてしまうかもしれない。テンション上がってる。でも大賀くんもね、言うてゴリラに一撃でやられるようなヤバな耐久はしてないんですよ。さすがに大魔してたら耐えるんよ。あれあれ、スライダーお持ちでないのか。消し飛ぶ。これ勝ちじゃね。一気に負ける気しなくなってきたよ。これライチュウの手助けのおかげで実質メガネ。ちゃんと飛来心知ってるこれ向こうからしたらやりづらさの極みでしょうね。 S としては向こうを取り戻したか。さあ出してくるポケモンは、まあ、S2 倍状態のボルトロスなんで現状は抜けないか。ほう、向こうも追い風でもしてくるか、あるいは置き土産か。いずれにせよ不気味ですわね。ちょっと怖えよな。天候を取られてしまうことも覚悟の上だね。よし。いや待て、冷静になれよ。重要な局面なのですよ。ストリームぶっかますか。エルフーンを放置する理由もねえんだよな。よし、じゃあライチュウ交代。石変人ちゃん、下手したらこっち狙われるしな。まあライチュウは猫魂をまだ使えますので、うまく活用すればお相手を完璧に縛ることができるぞ。手助け、ナッキョー。どちらいてしかもなんか硬いから、これ物理ですかね。つうかこれ魔剣気か。魔剣気物理か。なるほど、お盆うめえお盆うめえ。ではでは退場願おうか。厄介なサポーターは消えるに限るぜ。当然落ちる。ボタンだったりするのかなあれ。いやボタンなわけねえだろ。タスキボタンとかやめろ、強すぎるわ絶対に耐えて撤退とかありえねえから。まあ頑丈持ちの特権だよね。石変人に染み渡る。さあ石変人が立ってるだけですが、これだけでも火力は伸び伸び伸びております。はい、草がうめえ。おそらくボルトロス君のどの技でも石変人を落とすことはできない。これは圧倒的に有利なフィールドになりましたね。雑誌やん、ここで来るかお前。どの剣、追い風の途切れるタイミングが絶妙だねこいつは。では改めてストリームじゃないとダメだな。いやそうでもないか。ここはアイス打ち込んで、いやストリームだな。ここはストリームぶち込みまして、ロックブラスト。まあおそらく巨獣山で石返事は間違いなく5体上の空気。とりあえずここで2対1に持ち込みたい。
わらわれ硬いぞ。ふっふっふ、そいやファイヤー、お前 S 早いからな、ここで退場しとけ。なぬ、ギリ耐えやがったよ。これ予想外だな。やっぱメガネに頼った火力だから。あれ、イエーイ、そういえば追い風まだ残ってるもんな。曲振りしといてよかったわ。うん、イジッパ曲振りです、この石変人。なんかダブルバトルだからさ、体感速度が当てにならないね。でもこれこのタイミングで消えるよな、追い風。地味に困るな。海洋学が狙われてしまいますね。ですが一向に構わん。必中の雷を叩き込みましょう。そして石変人くんもヘビーボンバーって、あいつかなり重いんだよ。300キロですよ。300キロなんだけど、これダメージどれぐらいになるの。いや、ヘビーボンバー石変人もっと重いでしょ。そう、石変人調べよう。僕の見立てではね、石変人ね560キロあります。調べます。意外とね、あのパワフルなやつだ。石変人の体重は560キロ、520キロでした。ニアピンです。やるじゃん、助かるわ。この状況だと超助かるわ。行くぜヘビーボンバー。うれ、でも2倍ないからな。まあまあ入って草です。グラスフィールドが染み渡る。まさかの海洋がでもなお倒しきれない相手がまだいたというわけだ。にしてもさっきの火力から察するに、ザシアンにストリーム打たなくてよかったね。打ってたらやばかったよ。22のままでな。さて、では行きましょうか。タスキライチュウです。やりようはある。じっくり行こうぜ。禁止伝説のワンちゃんに対して、こちらは一般ポケモン2匹がかりで倒す。こういう時ありがってんだ、ほんとこの技。よし、ヘビーボンバー&アンドネコダマスイ。おお、やるやん。実質このターンが無になってしまった。これほっぺシュリシュリするか悩みません？しとかないとダメか。ここで雷打って落としきれないから、次のターン上から殴られて終わっちまうから、ここはほっぺスリスリで麻痺して動けない可能性を2回作った方がまだマシだね。負けるんかこっから。近電環境って怖い。つうかお前遅くね。まあいいや、急所で結構入った。麻痺どうぞ。ヘビーボンバーボレー。まあまあ巨獣さん、石エンジン狙い、石エンジン、まず石エンジン狙い、まず石エンジン狙い。よし、まあタスキなんでこれで。よしよしよし、よく頑張ったぞ。さあタイマンじゃ。微妙にこいつら顔目線が合ってない。雷しびれな、ソウルだ、きえー、いい火力じゃねえの。インファ一回打ってたもんな。対戦ありがとうございました。激戦でござったね。対戦よろしくお願いします。4試合目ですね。3試合目ね、選出が間に合わなかったのよ。そして今回も間に合わなさそうな感じがしているな。いや、それはいけない。でね、お相手水の刺さりがやばすぎるんだけど、その分ゲロゲが貯水ですかね、さすがに。で、草技とかで反撃してくる感じでしょうか。今回のメンツですとどうしたもんかな。ランドロスかな。鳳凰くんは鬼火とかも持ってるんですけど、今回出番があんまりないね。はい、よろしくお願いします。で、その選び損ねたやつは、まあ、そのまま動画化しようと思ったんだけど、なんかやっぱ消化不良感が否めないと思って、ダブルって1試合重いからね。なので取り直しになったわけだよ。よろしくお願いします。ほー、なんだこの組み合わせは。
正直読めない。なんだこれ。バリコールはともかくとして、フリーザーはこっちより早くね。ろくでもないことしてきそうな感じはすごいんですが、トリックルームをどっちも使えるよな。わからない、正直何もわからない。だったら、いや待て、いきなりエルフーンダイマックスはヤンキーですよ。スピード倍速から行こうか。素直に行きましょう。トリックルーム覚悟。追い風、もうどうせ S 振ってるからね、抜かれるっちゃ抜かれるんだ。潮吹きぶっかませ、倍速ふわー、流れが来たぜ、追い風パワー、潮吹きデリア、やっぱこれだよね。ひってこれっすよ、これ。タスキとかでもない限りは吹き飛んでしまうのがこの恐ろしいところ。そしてまだ伸びしろは残っているぞ、火力の。おそらくザシアンとバドじゃねえか。あるいは海洋が対策にゲロゲを潜ませているか。通信待機中が長いぜ。状況的にはプチッといかれてもおかしくねえからな。ザシアンヌ不倒の剣、こうなってくると、そうですね、置き土産してもいいんだが、置き土産、置き土産ゲロゲで海洋画で潮吹きは継続。まああれがスイスイだったらダメージ入りますし、さすがに大魔切ってくる。しかしゲロゲのスイスイ倍速と海洋画の倍速では海洋画の方が速い。気にする必要はないね。潮吹きは上から打てます、そこは確定している。ゲラーン、こんにちは。置き土産火力半分、撤収。もう向こうは交代できませんしね。ソーラーよ、ちょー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 、嘘でしょこの火力。スイスイただ乗りかこれ。なるほど、何がやばいってさ、パワースポット乗ったらワンパンなわけじゃんこれ。ちょっと惜しいことしたか。では立ってるだけでいいぜ、もう絶対に逃げられない、何があっても耐えられないのだ。うっせー、で一応ワイドガードとかも仕込んでるんですけど、なかなか出番がありませんね。ではロックブラストかつ、まあ潮吹きでいいでしょう。別にダイマックスの演出は遅延行為となった。 See you。 油断したらこうなるから、なんか1試合取り直しどころかもう1試合になったな。やっぱ海洋がやべえわ。次次もう1試合いけるね。対戦よろしくお願いします。お相手なんだこれ、欲張りセットかよ天候の。さーて、ってことはバナが来るだろうね。バナさんに対抗すべく今回はこのメンツでいこうか。ホウオウ君出番来ましたね。よし、よろしくお願いします。向こう的には海洋画が目障りで仕方ないと思うんで、ですが海洋画に対してはコータスをぶつければ天候の上書きが可能なので、そこら辺は警戒していきましょう。ただちょっと気にしすぎかもな。こうやって2つの天候混ざってるパーティーっていうのは意外と珍しく、はい、どっちで来るのかわからんからな。俺の方が雨強いってなったらそっちでご利用してくるかもしれんし。ほう、よし、やりたいことできそうだ。ひでり効果によってバナさんが倍速になっているぞ、ご注意を。ひでり、こういう時はエルフーン君は暴風バナさんにぶちかますか。まあ、粉打ってくるかどうかまだわかんねえんだけど、頬に対して草技は打たんでしょう。
なので暴風不思議花で鳳凰さん技構成見ておこうぜ。こんな感じの構成です。すげえ変態だぜこいつよし、じゃあ大賀さん出して S は返してもらうとしよう。エルフーンは一応攻撃特化の個体なんで暴風で結構なダメージ入りますが、ただこれだとコータスがフリーになってるのが少し気になるか。あいつの噴火も放置できないんでね。まあですがお相手噴火打つにしてもエルフーンに対してしかメリットねえし、ここで雨降るからね。コータスの噴火の火力はまあどっちかっていうと天候ありきなところもある。さあバナさんは通常速度に戻ってもらうぜ。暴風ソールだ。さすがバナさん勝てえな。眠り子なくぅ、しっかり打ってきやがったぜ。海王が寝ちまったよ。ふんきゃーボー。さすがエルフーン耐えますね。脱出ボタン帰還します。でここだよね。石変人出して噴火防ぐのもありだけど、また眠らされるんじゃたまったもんじゃない。鳳凰くん何気に眠り粉は安定してきついな。こうしてみるとエアスラッシュバナさんで海洋画はまあ起きないだろうけど、つうか絶対起きないけど、とりあえず根源波動で起きてくれ。根本的な解決になってないぜこの。やっぱあれかな、防塵ゴーグルの術も欲しくなるかな。なんか守ってるんだけど、イエーイ。これダブル眠りやめてくれよ。スラッシュフラッ、一致だから足りるだろう。よし、海王が守らねばならんな。さあ雨が降っているのでここで海王が降臨するのかな。天候欲張りパーティーだからありえるんですよね。ミミッキュミミッキュ、こいつトリックルームする気か。ありえるよね。であれば鬼火を入れることよりもまずやるべきはあいつを削ることですかね。コータスくんで海王側引き続き根源波動ぶっ放してもらって、起きたら終わるんだよなこれ。お相手お引いた天候浮気か。なぬお前か、トリックルームだ。ジンバ痛い、緊張してきましたわね。スラッシュ、これは今回は晴れプラストリックルームか。厄介なパーティーだよ。ルーム、さあさあさあ振り回されてるね。こっちは今回やりたいことを押し通すパーティーなので、まあそういう動きにはもちろん今回そんなに強くないのだ、辛いのだ。ダイマしてもいいかもね。というかダイマするポケモンこいつしかいねえし、ダイマックスストリームこっちで、で一応やけどは全部ターゲットは右で、万が一起きない、あるいは鬼火だけが外れてしまう、どっちも困るんで。なので欲張りさん、やけどにするし削りもする。目キラッキラやで。シャリンガン的なあれだよな、あのコンタクトだよな。いや原作のシャリンガンはコンタクトじゃねえけど、なんか心配になるぐらいギラギラだぜあれ。何気にさっきの急所結構重かったなこれ。さあ向こうの技はなんじゃろうね。こちらもダイマックス2ターン寝てたので、さすがにここでは起きる可能性が高しくん、天候は取ってる。いきます。そして後ろには石エンジンが控えている。突然火力を増やすことも可能でしょう。ですが今回は上取れてないからその奇襲作戦ができねえんだな。駆け寄って鳳凰に駆け寄って効かねと言っても体力振りなんですが、アイスー鳳凰は大丈夫です。意外と硬いのよ。すげえ根性やるじゃん鳳凰氏。おはようパチクリストリームワイヤーフイエーイフイエーイ。
勝て。まあここら辺は天候の奪い合いになってしまうだろうね。というかミミッキュが次影打ちで砲を落としに来るか。おにびわいえボーイエー。ではでは奇襲作戦といこうか。使えそうだ。ゴーイチエンジン。そして海洋がストリーム。そう、突然威力の上がるストリームを地層してやろう。向こうとしては計算が狂う。ランドロスとかも向こうは警戒するんじゃないかね。コータス仕留められそうだし。どうでしょうね。まだここで見せてないのが強みになるね。撤収。体力1でもやることは残ってるぜ。シース、対物理ではなかなかっすよ。駆け寄って。効かないね。アース、ドスコイ。やるな。これならどっちしろ落とせんか。そっちかよ。鍵打ちで落とせることにかけたな。これは特防上がっちまったので、これはちょっと難しい感じになってしまいましたが、ですが 1.3 倍不要。ファイヤー、どうだ。素晴らしい。急所じゃねえのこれ。急所じゃねえわ。ってことは有効意思返事有効パワースポットですよ、これは間違いない。そうか、さっきは天候奪われて 1.5 倍が消えてたから、実質今回はアースでその分を補強してたから、計算的には確かにって感じですね。ヒデリー、勘弁してください。ヒデリで奪われましたが、海洋学の体力的にはコータスのヒデリもものともしないでしょうね、これと。それにワイガがあるんでこういう時に頼りになるな。おそらくコータス君的にソラビか。まあソラビでは不一致なので意外と火力出るのですよね。なんならメガネだったら晴れ噴火の方が強いだろう。ワイドガード展開、範囲攻撃を無効にするぜ。駆け寄って、そして噴火バーリア効かないね。ストリームファイヤー、あばよ、いい夢見ろよ。晴れ貫通、当然ですよ。パワースポットもあるんだぜ。結果的にミミッキュ氏4対1だぜそう後味悪い。いや悪くねえか。いやもう恐ろしいほど美しく決まりましたね。はい、というわけで意外とやれるぜ。本気の意思変人会、以上で終わりたいと思います。ありがとうございました。